はい、どうも、ライキです。今回は、彼ら最強ティアランキング、よいしょよいしょ、もうそのまんまで、ティアランク動画、撮ります。で、まあ、早速、もう、画像用意してるんで、このまま、ランク付けしていきたいと思います。まずどうしようかな。まず、じゃあ、俺から。まず俺からいきます。その後、まあ、順番に、まあ、とりあえず俺からいきます。まず僕、まず俺は、まあ、ティア1、もうこれ自己評価なんで、まあ、なんでティア1かっていうと、今サブオーダーできる、まあ、あと打ち合いもまあぼちぼち、自分で言うけど打ち合いもぼちぼちやし、まあ、立ち回りとか精度が自分でええと思ってるんで、まあ、自己評価で言うとティア1なんかなっていう。次、次、じゃあおば、こいつは、まあ、さっき理由から言うかな。いや、さっき理由じゃないな。まあ、こいつ、ティア1。なんでかっていうと、まあ、起点の効いた発言とか、まあ、よくしたり、PS も全然、今月の KOPL、5人目に選ばれてなくて、出てないんですけど、やっぱり全然、彼らのボーダーが高いだけで、基準が高いだけで、こいつはどこのチーム行っても正直輝く強いんで、全然 KOPL 出てないからってティア2以下とかでは全然ない。もう全然ティア1プレイヤーやと俺は思ってるかな。あと、まあ、コミュニケーションの部分がなんて言うのな、まあ、コミュニケーションの時雰囲気を良くしてくれる。でかい大会とかでもそうやし、まあ、でかい大会とかなんかは、一試合もう負け、お葬式とかしたら、もういいな、雰囲気はとりあえず下がるんやな、どのチームも。でそっから、おちゃらけて、雰囲気上げてくれるとか、やっぱその部分でも、大事なプレイヤーなんかなって思います。じゃあ次、3人目。3人目誰にしようかな。じゃあ、まあカメラ子、まあカメラ子、まあさっきランク言うとティア1ですね。これはまあどれを取ってもトップクラス、サブオーダー取ってもトップクラスやし、 BS 取ってもトップクラス。接敵とかは接敵の要ですね。もう接敵終わったら3枚抜いた4枚抜いたとかずっと言うとるし、これはもうレンゾーンと合わせて、こいつも、ほんまに火力トップレベルで、ティア2では 100% ないんや。もうティア1が似合ってる。ティア1以外ないね。他の人に聞いても多分もうティア1絶対言われるし、もう安牌、妥当。こいつはもうどこ取ってもトップクラスです。で、ティア1に落ち着くと。じゃあまあ、次は、じゃあ、ラズは、まあ、オーダーやし、まあ、もう、オーダーって時点で、結構評価高いんやけど、オーダーってやっぱプレッシャーとかあるからね。そう、成績悪い中とか、もうプレッシャーあるし、もうオーダーってだけでやっぱりすごいと思うんやけど、それ以外のとこ含めてもティア1。これティア1っすね。こいつはオーダーできるし、まあ、PS もあるし、判断がいいね。判断の精度がやっぱりオーダーのだけに。しかも中距離がマジでうまい。先月の KOPL とかも、もう中距離バチバチ抜いてたし、やっぱこいつ中距離がやばいね。長所中距離。
で、あと、オーダーしてる。精度もいい。じゃあ、ティア1やろっていうことで、じゃあ、ティア1で、ラズ。で、次、5人目。で、誰にしようかな。まあ、レンゾーン最後にするか。で、次、サンちゃん。サンちゃんは、先月、ケオピエル出てないし、まあ、一回6人目に行ったことも考えて、ティア1。やっぱこいつもやっぱ PS が、もうめっちゃ高い。PS やな、サンちゃんは。気づいたらキル取ってるし、こいつもカメラ子と一緒で接敵の要。ほんまに、もうバチバチ抜いてくるね、とりあえず。俺ね、SR 結構注目されがちやと思うけど、SR っていうよりかは、接敵とかなんかなっていうのを含めて、ティア1。全然もう。で、彼らってレベル高いやな。ガチで。ティア2以下、まあ、まだおらんくはないから、連ゾーン残ってるし。じゃあ、次、連ゾーン。6人目。まあ、こいつなぁ。まあみんなと比べてあんま喋らんからな。ティア1。誰が何言おうとティア1。ティア1以外似合わない。ティア2になることは 100% ない PS。しかも最近、そう、PS 以外にも頑張ってるらしくて、そう、上手い人に、DM 行ったり、ここどうしたらいいんやろみたいな。とか自分で考えるようになったんかな、もともとできてたんかは知らんけど、らしくて、向上心ある PSR やつは、もうもっと上手くなるし、もう伸びしろがめちゃめちゃあるプレイヤーかな。って感じで、ティア1っすね。じゃあ、まあ、番外編で、彼ら全員紹介し終わったし、番外編で、最後、キャン公認実況者の、公認実況者兼、アベスコーチ、兼、アベスの選手、キャンのティアは、まあ、全然、彼らメンバーと、もう、ため張れ、もう、肩並べれるぐらいの、トークなんで、ティア5。ティア5が似合う男、キャンは。ほんまに。やっぱでも、トークの精度がいいよね、キャンに関しては。トークの精度も、やっぱ、KOPL っていう、めちゃめちゃでかい大会の実況者かな、解説かなんかしてるから、トークがえぐいっすね、こいつは。ってことで、ティア5に落ち着きました。結構いろいろ考えたんやけどな。まあ、っていうわけで、彼ら6人ティア1、で、まあ、1人番外編ティア5っていうことで、結構まあネタ動画みたいになっちゃったんやけど、結論、みんな強いっていうことで、ティア2はいない。みんな強いっていうことで、まあ、ネタ動画じゃないんやけど、実際。ほんまにみんな強いからティア1にしたんやけど、まあ、ティア1にしたっていう感じっすね。まあ、ということで、彼ら、ティアランキング、ティアランキング動画終わります。見てくれてありがとうございました。じゃんじゃん。